いや本当服着てないやつみたいなんですけど、ちゃんと着てますからね。でもすっごい細くて、でなんか急に言い訳みたいな、でなんかね、この上にちゃんと着るものがあるんですけど、今一旦ちょっとチクチクするんで、服の素材がね。そう、今日はね、可愛いんです、こういう同じ素材のものをね着るんですけど、上にだから着たら多分全然なんですけど、ちょっとチクチクして、私敏感肌なので一旦ちょっと着ないでおこうかなって感じですが、ちゃんと着てますんで安心してください。ちょっとね、ちょっとあれ着ようぞって思うと思うんですけど、まあそんな部分も楽しんでいただいて、皆さんに楽しんでいただいてって感じです。え、バンされる、これ着てた方がいいかな。やっぱもう冷房つけた、私初めてこの夏冷房つけました。あんま下落しのとこ見ないね、最近ってこと。最近ガチで会えてないんだよね、昔から。もう最近ここ 2,3 年で仲良くなったからね。でも連絡は基本取り合ってるし、でも多分ミユと私って全然タイプが違うんだけど、逆に私はそれに刺激をもらえてるというか、それはミユだからであってね、ミユだからなんか分かり合えることとか相談できることとかもあるしって感じかも。ミユも多分そうだと思う、全然タイプ違うなって思ってるだろうけど、こう話してくれたりはすると思ってる私は。なんか折りたたみ傘の持ち手がポロって取れちゃって、またボンドにつければいけるんだろうけど、だから毎回持ち手持ってなくて棒のとこ持って傘さして、気に入りの傘、気に入りの傘ではないって、自分で買った折りたたみ傘って感じ。折りたたみ傘っても大体みんな1本しか持ってないじゃん。一旦上も着てみる。もうでもこれ今日着ないと赤くなっちゃうんだよね、皮膚薄いから。こんな感じ。痛い。